こんにちは、トーマキアです。今日も、皆さんと一緒に勉強していけたらいいなと思ってます。ハリクヤマクという早弾きの曲がありますけれども、この歌、僕が知ってる限りは3種類のサビの歌い方があるんですね。そのサビの歌い方の、こんな種類があるよというのを一緒にシェアして勉強したいなと思っていますので、よかったらご視聴ください。じゃあハリクヤマクの、スタンダードなサビの部分は、クガマクガマクガヨタミキウイ、こんな感じの、旋律になってるんじゃないかなと思いますけれども、もう一個、僕が面白いなと思ったのは、聖川先生の上川聖人先生の、昔のレコードにハリクヤマクが入ってまして、上川流のハリクヤマクという形に現在はなっているかなと思いますけれども、短縮されているんですね。短縮されている、どこが短縮されているかというと、クガマクガマクガヨ、このガマクガヨという、その部分が、ごっそり抜き取られている。抜き取られていて、じゃあどのように歌ってるかというと、クガマクガマクタミキウイウイ、もうすぐにタミキウイウイに、行っちゃったという、まあ、そのチョイス、そのカットの仕方がめちゃめちゃこのかっこいいなっていう、思った記憶があって、しょっちゅう真似してましたけれども、じゃあもう一個はどんなのかというと、ガマクガヨって今まではスタンダードなものはだんだん上がっていったのが、もう一個はガマクガヨとクでもうすぐガッと上に行っちゃうっていう歌い方がありますけれども、じゃあどんな感じか。クガマクガマクガヨタミキウイ、もうすぐにガマクガヨタミキウイ、ゆっくり行こうか。クガマクガマクガヨタミキウイ、じゃあスタンダードのやつは、クガマクガマクガヨタミキウイ、じゃあ上り川流は、クガマクガマクタミキウイ、じゃあクで急に上がるバージョンは、クガマクガマクガヨタミキウイ、という感じになっていますので、まあ面白いなと思ったらですね、ぜひ取り入れてみてはいかがでしょうか。じゃあまた次回、次回は本当にアハブシとかですね、そういったやつを一緒に、わからない方でも勉強できていけるような、感じのやつをちょっと一緒にやってみたいと思います。ではまた。